なので先週と今週と来週3週にかけて本来の教会の姿を聖書から一緒に見ていきたいと思います。今日2回目としてエペソ2章から教会の今日は教会のアイデンティティについてちょっと考えてみたいと思います。今日の箇所は3つに分けることができます。まず第一に私たちのイエスに救われる以前の姿が11節から12節、そして2番目に、イエス・キリストの十字架の働きが13節から18節まで出てきます。そして教会のアイデンティティ、教会はどういうところなのかを19節から22節で、教えてくれてます。3つに大きく分けることができるんですね。なので今日はちょっと22節までカバーできないので19節までの内容をカバーしてみたいと思います。皆さん、今世界が抱えている問題の中で、大きな問題の中で人種差別というものがあります。私もちょっとアメリカに住んだことがあるので、アメリカの歴史を勉強する機会があったんですが、私大学の時に歴史を専攻したんですね、アメリカので。アメリカには1863年までに奴隷制度がありました。1863年まで、奴隷制度がなくなってからも約100年ぐらいは結構ひどい、人種差別が続いてあったんですね。私アメリカの南に住んだことないんですけど、南の方に住んだことあるんですよね、はい、そこは特に1960年ぐらいまではすごくひどい人種差別がありました。その1960年代にバスに乗ると黒人が座る席と白人が座る席は別々にあったんですよ。そして公衆トイレも別々です。白人はこっち、黒人はこっちに入ってください。レストランも別々、そして学校も別々。残念なことは教会も別々に行っていたということですよ。これ1960年代ですよ。わずか50年前の話ですよ。で、当時は白人の教会に黒人は入ることが政治的に許されていなかった時代でした。それと一般的に白人と黒人は平等だというふうに見なされてなかったんですね、当時は。で、マーティン・ルーダー・キング・ジュニアが公民権運動を始める前のアメリカっていうのはこういう人種差別がひどいものがあったんですよ。で、これを見ながら私たちはすごいひどいなと思いますよね。この社会に生きていながらこんなことはありえないと思いますけれども、びっくりするのは聖書の中にもこれぐらいひどい人種差別があったということです。聖書の中、衝撃的なのは聖書を誤解していたイスラエル人たちが異邦人に対してものすごく人種差別をしていたんですね。で、今日の箇所を見るとちょっとわかると思うんですが、皆さん11節の箇所を見ますと、パウロがこのエペソ人、エペソの教会の人々に、エペソというと、今の国でいうとトルコの西海岸です。トルコの西海岸にあった都市、エペソの教会の人々に向かって、まあ、パウロはユダヤ人ですから、ユダヤ人の視点からこう語っています。11節。ですから思い出してください。あなた方は以前は肉において異邦人でした。すなわち肉において、人の手によりいわゆる割礼を持つ人々からは無割礼の人々と呼ばれるものであって、こう分かりますか？割礼を持つ人々からあなた方は無割礼の人々と呼ばれていた。どういう意味か分かります？12節13節にその説明がちょっと出てくるんですが、こう出てきます。12節、その頃のあなた方は、エペソの人たちにですよ、その頃のあなた方はキリストから離れイスラエルの国から除外され、約束の契約については他国人でありこの世にあって望みもなく神もない人たちでした。そして13節に入って、以前は遠く離れていたあなた方と言っています。ここで差別的な用語が見えますか？皆さん、ある程度ちょっと差別を受けている異邦人として見えますか？12節にこうありますよ。イスラエルの国から除外された。で、除外された、これ英語の単語で見るとエリエネーションというんですよね。エリエネーションエリエネーションはエイリアンの扱いをされるということです。エイリアンの扱い、日本の表現で言えば輪に入れてもらえないということ
ことです。輪に入れてもらえない。皆さん想像してみてください。小学校に行ってる小学生がいじめを受けている学校で除外されてる子供のことを思い起こしてください。学校で遠足に行きます。遠足に行ってみんなグループを作って弁当を食べてます。しかしその子はどこにも行くところがない。誘ってくれる子が誰もいない。友達がいない。これが除外です。でその今日の箇所を見るともっと最悪なのは、パウロはこう言うんですね。この世にあって望みがない。あなた方は前はこの世にあって望みがなかった。この最悪に悪夢のような日々が良くなる見込みも全くなかったって言うんですね。それがあなた方の以前の姿であった。それほど差別を受けてたあなたたちでしたよっていうことを言っています。これ読めば皆さんお気づきだと思うんですが、当時のユダヤ人たちは、異邦人たちすごい大嫌いだったんです。お気づきですか。それ当時の中東歴史に詳しいウィリアム・バークレー博士が当時のことをこんな風に言ったんですね。ユダヤ人たちは異邦人に対して異常なほど敵意を持っていた。異常なほどに持っていた。そうですよ。もしユダヤ人の人が異邦人と結婚しますってなると、当時ですよ、2000年前となると、その子が結婚すると同時にそのユダヤ家の家ではその子の葬式も一緒に行っていたそうです。葬式、わかりますか。それほど異邦人を嫌っていた、警戒していたことがわかります。でこれ私この歴史を読みながら思ったのは、今日本と韓国、日本と中国の関係が悪いとは言われてますけれども、これほどではないなと思いました。本当にそれと比べると結構平和な方かなと思いました。パウロが14節にこのユダヤ人と異邦人たちの関係を隔ての壁を用いて説明してるんですね。14節、隔ての壁、皆さん隔ての壁、英語の単語で言うとそのままディバーディングウォーです。ディバーディングウォー、人を区別する、分ける壁のことです。で実際パウロは神殿の話をここでしてませんけれども、神殿の様子をかたどってこの隔ての壁を用いています。そのユダヤ人と異邦人の話をするために、ちょっとこの2000年前のエルサレムにあった神殿の姿を見てみましょう。隔ての壁がここに出てきます。2000年前ヘロデ王によって完成された神殿なんですが、見るとだいたい礼拝するときに入る場所が決まってたんですね。みんな人礼拝をするときにはここに、ここら辺に、祭司たちが礼拝する場所がありました。祭司たち、ここら辺に。そしてここに Court of Israel って書いてありますけれども、ここには、イスラエルの男性たちが礼拝することができました。男性、そして、ここには女性が入る礼拝の場所、庭がありますね。女性、祭司、男性、女性、そして右側にここ5つぐらいの段があるんだ、階段があるんだそうです。そして14段の階段を下がりますと、下に異邦人たちが礼拝できる場所がありました。異邦人たち割と広いです。ここも異邦人、ここまでは OK ってことですね。でそこから上を見上げると、ここに隔ての壁があります。ディバーリンウォー、隔ての壁、ここの壁があるんですけれども、その壁になんと何て書いてあったかというと、ギリシャ語とラテン語でこう書いてあったんだそうです。異邦人に対して侵入者は死刑に値するって書いてあったんだそうです。本当にこれは2000年前に、ここにだから異邦人は入ろうとすると、そこに警告文が書いてあるんです。ここにあなた方が侵入すると死刑されますよ、つまり汚れた異邦人は近づくなという警告文なんです。それほど異邦人たちは除外されていた。どれだけの、まあ、神を信じていた異邦人たちにとっては屈辱だったか皆さん分かると思います。でなぜパウロは教会のことを説明しながらこんなことを言ってるのですか。この内容を言ってるのでしょうか。皆さん13節をもう一回見てください。13節、
13節こう書いてあります。しかし以前は遠く離れていたあなた方も今ではキリストイエスの中にあることによりキリストの血によって近いものとされました。わかりますか？昔は神殿の真ん中から遠い存在であった。あなた方ものすごく遠かった。しかし今は近いものとされたって書いてあるんです。キリストの血によって近いものとされた。14節、キリストこそ私たちの平和であり、二つのものを一つにし隔ての壁を打ち壊し。皆さん考えてください。なぜ教会を説明するのにパウロこの話をしていますか？ユダヤ人と異邦人たちの間にあった隔ての壁が打ち壊されたって言うんです。皆さんご存知のようにイエス・キリストが十字架の上で死なれた時に神殿の中にある幕が、カーテンのような幕が真っ二つに裂けたというふうにマタイ27章が言っています。それはどういう意味を指しているのかというと、神様と私たちの間にあった隔ての壁が打ち壊された。それと同時に人間同士、人種を区別するその隔ての壁をも崩された、完全に破壊されたという意味を持っています。皆さんに一つ質問しますよ。もともとイスラエルと異邦人の間になぜそんな壁ができたんでしょうか、敵意ができたんでしょうか。その原因は15節に出てきます。15節、ご自分の肉において敵意を廃棄された方です。敵意とは様々な規定から成り立っている戒めの律法なのです。なぜイスラエルは異邦人を嫌っていたのか、その敵意をここで言うと律法だと言っています。その原因、昔は身を清めるためにいろんな律法を守っていました。まあ、外から帰ってきて食べる前に手を洗うとか、あと汚れたと言われる豚肉は食べない、ソーセージは食べない、そして病人や死んだ動物には触れてはいけないというようないろんな律法があったんです。でイスラエルはこういう律法を通して、なんていうのかな、自分たちは清い民であるというプライドがあったんですね。しかし異邦人たちは汚れた民族であるというふうに意識していたので、認識していたので、彼らをものすごく嫌っていました。でそれを15節でなんて言ってるかというと、イエス・キリストがその敵意、その律法を廃棄されたと言ってるんです。昔はその儀式を守ることによって身を清めていたあなた方、しかし私があなたの罪のために死ぬことによって、汚れのために死ぬことによって、もうその律法は廃棄されたんですよ、もういらないんですよというふうに言ってるんですね。だからガラテヤ書3章28節では、ユダヤ人もギリシャ人もなく、奴隷も自由人もなく、男子も女子もありません、なぜならあなた方は皆キリストイエスにあって一つだからです。私たちの間に壁がないということです。みんなイエス・キリストによってその汚れが除かれたということです。だから聖書は私たちがどんな背景から来たとしても全然違う人々がイエスにあって一つになったということを何度も強調しています。それは今日の箇所を見てても一目瞭然だと思います。今日の15節の後半を見ると、このことは主の、まあ、十字架のことを言います。このことは二つのものをご自身において新しい一人の人に作り上げる。二つのものが一人の人になった。そして16節では両者を一つの体とされた。見えますか？16節、両者はユダヤ人と異邦人たちを一つの体に、一つの体、共同体、まあ、教会のニュアンスが出てきますね。十字架によって神と和解させるために私たちは一つの体とされた。そして決定的なのは16節の後半に、その敵意は十字架によって葬り去られましたとあります。ギリシャ語では葬ったというのは息の根を止めたということです。互いに持っている悪い感情が二度と生き返ってこないように
完全に葬られたということです。なので結論として19節に行くと結論が出てくるんですね。こういうわけでっていうんですね。教会の姿が結論としてここで出てきます。19節、こういうわけであなた方は、つまりエペソの人たち、異邦人たちのことを指しているんですが、あなた方はもはや他国人でもなく希流人でもなく、今は生徒たちと同じ国民であり神の家族なのです。パウロが教会の絆をこの2つ用いて表現しています。一つは、まず第一は、教会が同じ国民だと言っています。教会は同じ国民である。教会の人々は、すなわちクリスチャンは、みんな神の国の市民権を得た新しいアイデンティティを持った人たちであるということです。皆さん、これ同じ国民であるということ、簡単に適用すればこういう適用になると思います。まず第一に、私はクリスチャンであり、第二に日本人、アメリカ人、そして韓国人であるということです。教会の中では国籍によって作られる壁はないということを言ってくれています。教会の人々は同じ国民である。そして2番目にパウロが表現、教会を表しているのは、神の家族だと言っています。神の家族だと言っています。同じ国民は同じ国に住みますよね。同じ国は同じ国に住んでいます。しかし家族は同じ屋根の、一つの屋根の下で暮らしているのが家族なんです。パウロが、教会は神の家族である。兄弟がある方々はよくわかると思いますが、皆さん独立して出ていく前に、皆さんを一番よく知ってるのって誰ですか？ちなみに家を離れたのは何歳ですか？何歳ぐらいですか？家を離れたのは、はい、18、19の時、大体同じぐらいですかね。私も18の時に大学に行って家を離れたんですけど、その前に皆さんのことを一番よく知ってる人って誰ですか？家族、大体家族ですね。私もお姉ちゃんいるんですけども、お姉ちゃん大学行く前に多分互いに一番よく知っていたと思います。それはなぜかというと、家族はプライベートな空間と時間を共にするからであります。まず学校の生徒たちは一緒に勉強をする人たちです。会社の同僚たちは一緒に仕事をする人たち、同じクラブにいる人たちはその特定の活動をする時だけ集まる人たちです。しかし家族というのは、ただ決まった時間に同じ活動をするために、イベントのために集まるものではなく、常に生活を共に送る人たちだ。それが、まあ、教会はそういう神の家族なんですというふうにパウロが言っているわけです。で、今日のテキストの流れをですね、まとめてみますと、こういうふうにまとめることができます。教会というところは、もともとは国籍が違う人々が来て、同じ国籍を持つところであり、もともとは敵意を持っていた人々が集まり、家族のような絆を培っていくところが教会なんだというふうにまとめることができます。皆さん、自分の今までの教会生活と信仰生活のことを思い出してください。これと釣り合っていますか？で、私2週間前に、マレーシアに行ってきたんですね。マレーシア、ほとんど5日間会議ばっかりで、何あまり遊ぶこともできなかったんですけども、そのマレーシアで聖公会のビショップを訪問することができたんです。聖公会はイギリスの教会です。マレーシアにある。で、そのビショップという方は牧師なんですけど、彼の下に250の教会、約300人の牧師先生がいて、彼がその人たちをケアしてるんですね。だからかなり偉いビショップだったんですけど、彼が私にこんな話をしてくれました。そのマレーシアの首都クアラルンプールには韓国人は約2万5千人いるって言ってくれました。2万5千人。でも教会の数は
200以上あります。ですごく彼はその活発的な各国の教会のことを褒めながら、一つ残念なことをこう述べてたんですね。それは韓国人教会はすごい活発的でいいんだけれども、他の民族にはあまり関心がないようですというふうに彼が言ったんです、私に。食事の場でランチをしながら。で、彼らは集まると韓国料理を食べ、韓国語教室を開き、韓国人にとっては、まあ、home away from home、 本当に韓国人にとっては安楽できる場所、まあ、そういうのが悪いというわけではないんですが、そのビショップが言いたかったのは、なぜ彼らはここマレーシアに住んでいながら、ここにずっと何十年も生きていながら、自分たちと違う人々を招くことはないのでしょうかという質問をしていたんです。彼が言いたいのは多分皆さん分かると思います、ある程度。で、今日の箇所からはっきり分かることは、イエス・キリストはいつまでも私たちが、私たちのコンフォートゾーン、本当に私たちが安楽できる、私たちの安全地帯の中で教会生活を楽しむためにイエス・キリストが来られたわけではないということは、今日の箇所を通して分かります。なぜかというと、イエス・キリストは隔ての壁を崩されたっていうんですよ。隔ての壁を。以前あるアメリカの友達 とこの日本で会う機会がありました。で、そのアメリカの友達が日本に何でも住んでいながら、まだ教会に登録してないんですね。淡々としてるんですよ。まだ教会に落ち着いて信仰生活をしてないね。私が聞いたんです。何が問題なんだって言ったら、彼が言うには、自分のような人がどこの教会にもいないって言うんです。自分のような人がどこの教会にもいない。で、その気持ちは私誰よりも分かると思います。僕もそのどの教会にいても私のような人間がいないという、その孤独さは分かります。ものすごく分かります。しかし、いつも自分のような人だけを探し求めていて、自分と違う人たちとはあまり関わりたくない、関わる努力自体をしなくなると、本当に聖書が語っている教会を作っていくことができるんだろうかという質問をすることができると思います。もともと国籍が違う人々が集まり、もともとは敵意を持って人々が集まって、イエスの十字架によって一つになるところが教会であるというふうにエペソ2章は語っているんですよ。で、私、新しい教会を、夢見ながらいつも考えていたビジョンが一つあります。そのビジョンは、まあ、英語で言うと Embracing the diversity、 Embracing the diversity、 多様性を包容する、本当にいろんな人々を抱きかかえることのできる教会を作りたいと夢見ていました。どこの国籍の人が来ても同じ国民のような扱いを受け、同じ家族のような関心を受ける、私たちとはかけ離れた背景から来た人だとしても、その人がここでイエスの愛を知り、新しいコミュニティの一員となること。で、特に私がこのビジョンを考えていた時に、本当にここ数年ですね、日本と韓国、日本と中国の間の関係があまり良くありません。で、本当に過去の歴史の話をしますと、持ち出すとキリがなくないと思います。で、世の中がそういうふうに葛藤を覚えていても、イエス・キリストの十字架によって一つになった教会は違わなければいけないという使命を本当にいただいたんですね。教会の中では本当にイエス・キリストによって隔ての壁が崩された、だから私たちが一つになることができる。皆さん、神の子であったイエス・キリストは十字架の上で異邦人のような扱いをされました。兄弟姉妹だと思っていたユダヤ人の人々から除外され、そしりを受けました。何より苦しかったのは父なる神様から除外されたことです。
十字架の上でイエス・キリスト叫ばれました。我が神、我が神、どうして私をお見捨てになったのですか。皆さん、私たちは捨てられた救い主によって神の家族に加えられた人々です。その血潮によって一つになれる教会になったんです。で、最後に皆さんに適用のポイントを言って、終えたいと思います。本当に私たちが覚えて実践したいのは、教会の中でもクリスチャン同士でも自分と違う人と交流を持つことです。これはどう見てもこの人は私と違うな。異邦人たちが多分ユダヤ人を見たとき、ユダヤ人が異邦人を見たときにそう思ったでしょう。本当に私たちは違う。しかしそういう違う人々と交流を持つこと、そして彼らと共に一つの家族になっていくことであります。それが神様が私たちにくれる今日のメッセージだと信じます。